こんにちは皆様。私レチベット This Week へようこそ。こちらはチベットテレビのテンズン・ラックフェルと申します。チベットダライラマ法王、そして CTA に関する1週間のニュースをお送りいたします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王はアーツデーの声明では地球環境を守るために教育していくよう呼びかけました。ダライラマ法王はバンチェンラマ11世との面会を絶望しているとのメッセージを出されました。ダライラマ法王と中央チベット政権はフランスのマクロン大統領再選に祝辞を送りました。ペンバツリン出席大臣は北米とドイツを小訪問しました。米国際宗教の自由委員会は年次報告書にて中国を特に懸念すべき国に指定しました。英国の日本山妙法寺でチベット国旗掲揚式が開催されて、チベット事務所ロンドンのソナムツリン・フラシー大王が出席しました。インド国会エネルギー常設委員会の代表団が亡命チベット議会を公式訪問しました。ダライラマ法王はアーツデーの声明ではチベットやダラムサラの降雪量の減少やチベットみたいな場所が砂漠がする危険性についてご自身の目撃談を交えて気候変動の緊急性を強く訴えました。法王は我々の唯一の家である地球と自然を守るために協力し合うよう呼びかけました。また法王は2022年4月22日金曜日時点にて環境活動家らに特別謁見されました。ラダック出身の環境活動家であるソナム・ワンチュク氏はラダックにあるカルトン峠の氷河から摂取した氷海を法王に贈呈し、地球温暖化や気候変動による氷河の急速な融解を強調しました。Convey this message to the world because this is more than a block of ice. This is a solid piece of SOS message from the people in the mountains. And the message is, please live simply in the big cities so we in the mountains may simply live. そして法王は水の重要性を強調され、我々は水源の保護にもっと気を張る必要があると述べられました。Ultimately, this water is the basis of our life. After a few centuries, the world may become dry. I think we really have the responsibility to keep these big rivers.環境活動家らはダラムサラに滞在し、未来のための対話、気候変動対策への呼びかけと題した3日間の対談に参加しました。2022年4月25日、ベンチェンラマ11世の誕生33周年記念式典が行われました。ダライラマ法王は早くバンチェンラマ11世と会えるように連絡が取れるように祈っているとのメッセージを出されました。バンチェンラマ11世は1995年6歳の時に中国政府に拉致され、それ以来行方不明のままです。彼の33歳の誕生日に米国国務省は中国に対して彼の行方と健康事態に関する情報を要求するプレスリリースを発表しました。CTA 情報国際関係省はバンチェンラマとその家族の解放を改めて要求しています。ダライラマ法王と中央チベット政権はエマヌエル・マクロン氏のフランス共和国大統領再選に祝辞を述べました。法王はチベットの古代仏教文化の保護かつ保存においてフランスの国民と政府から友好的な支援を受けたことに感謝を示しました。またペンバツリン出席大臣
亡命チベット議会の憲法ソナムデンペル議長、情報国際関係省のノルゼンローマ大臣も、マクロン氏のフランス大統領国際関係省のノルゼンローマ大臣も、マクロン氏のフランス大統領第2期目の再選に祝電を送りました。4月25日月曜日、ペンバセン出席大臣はアメリカ合衆国国務省事務所では、ウルザゼや米国チベット問題特別調整官を表敬訪問しました。チベット事務所ワシントン DC のナムゲル・チュルブ代表が同行しました。また、この日はチベット仏教のパンチェンラマ11世の第33回目の誕生記念日でもあり、タシ・ルンポ総員を代表してチャギャプ・ルンポチェ総員長も同行しました。イシギョウは税や特別調整官に対してチベット問題の早期解決とダライラマ保護のチベットへの健やかな帰還への支援を訴えました。会談ではまた HR1646 登録法案の効果的な施行にも焦点を当てました。この法案は在中米国大使が長らく行方不明であるパンチェンラマ11世と面会し、宗教の権利書を授与しようとするものです。ペンバツリン出席大臣とジギャプ・リンポチェ大使はまた、国際宗教の自由大使ラシャート・フセン氏と会談し、合衆国理事堂で行われたパンチェンラマ11世の33回目の誕生日を記念する合同リセプションに招かれました。出席大臣はまた、合衆国議会で常にチベット問題に関する意見をリードしてきたジム・マカガワン下院議員、合衆国国家安全保障会議インド太平洋地域コーディネーターのガート・キャンベル氏、チェコのヤン・リパフスキ外務大臣、ヒネス・クモニアチェク駐米大使と会見しました。4月26日火曜日、ペンバセリン出席大臣はワシントン DC で行われた全米民主化基金主催のパネルディスカッションで、チベット亡命政権の民主的な発展について幅広く議論しました。ドイツでは大臣がドイツのあるチベットハウスフランクフルトを訪問して、そのメンバーらと会いました。フランクフルトのチベット人コミュニティとも交流し、第16期内閣が新たに設立した自発的なチベット支援グループ WeTalk について、インドにおけるチベット人の人口がかつてないほど減少していることに対する実現的な解決策であると力説しました。4月25日月曜日、アメリカ合衆国国際宗教の自由委員会は2022年次報告書を発表しました。その中では、中国はアフガニスタン、北朝鮮、パキスタン、ロシア、ミャンマーなどの国々と同様に特に懸念すべき国とされています。報告書では、中国政府はチベット仏教に対する広範的な統制と弾圧を続けていると指摘しています。さらに、中国国内での信仰の自由を緩和するため、ウイグル強制労働防止法、チベット政策支援法などの中国関連の人権法を全面的に施行するようアメリカ合衆国議会に要請しました。チベット事務所ロンドンのソナムセリン・フラシー大王は、英国ミルトン・ケンス市の日本山無表寺で行われたチベット国旗掲揚式に出席しました。この行事は地元住民のキャサリン・モースティン氏と献身的なボランティアチームによって5年連続で行われています。イベントはミルトン・ケンス市のモハマド・カン市長が市民評議員として立ち会い、80人以上の人たちを寺院に招いて開催されました。キャサリン・モスティン・スコット氏は2022フリーダムハウス報告書では、チベットはシリアなどの国々と比較しても世界一自由度の低い国の第1位にランクされていることを述べ、毎年行っているこの国旗掲揚イベントの重要性について説明しました。4月26日火曜日、インド国会エネルギー
常設委員会の代表団がダラムサラの亡命チベット議会を公式訪問しました。憲法ソナムテンペル議長が率いる亡命チベット議会のメンバーらはインド国会エネルギー常設委員会代表団を温かく迎え、亡命議会の機能を紹介しました。議長は4月25日月曜日、オディダ州のシリ・モゼボラハカン下院議員、チャッティスガール州のシリ・トゥルシ上院議員とも面会しました。皆さん、これで今週のニュースは以上です。ご視聴どうもありがとうございました。皆さんにとって今年も良いゴールデンウィークになりますように。はい。